で、あとですね、ロングトーン。ロングトーンはこれ私ですね、これ声にずっと悩んでた時期が、これね、教えながらも自分の声ってなんだろうみたいなやつとか、人生生き方ってなんだろうみたいな感じが全然悩んでたんですよね。うん。っていうのがちょっとあって、で、何すればいい、あ、これ平行かな、同じぐらいの時期なんですよね。うん。まあだったんですけど、で、ロングトーンをやるっていうのをやってたんですよ。で、自分の声と出会う。うん、みたいなね、感じの自分の声を、自分だけの声、自分の声と対話するみたいなね、そういう感じの、指導者っていうか、まあ、勝手に師匠だなと思ってるんですけど、その人に教わりに行ってたんですよね、そのセミナーに出てたんですよ。で、その時に、やったことが、の一つが、このロングトーンとは言ってないんだけど、言ってないんだけど、響き合わせって言ってたんですけどね、あーって声出すみたいな感じだったんですけど、その、まあ、そのロングトーンです。要は、あーって伸ばすだけ。この時に、何回も何回も、畑さんね、何もしないで。何もしないでって何回も言われたんですよね。何もしてるつもりねえんだがって思ったんだけど、何もしないでって言われるから、みたいな。全くわからんみたいな感じだったんですよね。うん。で、はっきり言ってそのあーって言ってる声が別に綺麗じゃないわけですよね。綺麗に感じなかった。当時は。うん。もっと私はだから作った、いわゆる歌っぽい声みたいなやつがいい声だと思ってたから、なんか盲信してたので、そんな汚い声なんすかみたいな感じで思ってたんですけど、どうせ行き詰まってるし、やることねえな、みたいな感じだったんですよね。うん。で、声に悩んでると思いきや、まあ、結局、生き方とか人生に悩んでただけだったんですけど、今考えればね。だけど、声の出し方と生き方ってもうすげえ繋がってますから、ほぼほぼ同じなんで、だから、声の出し方に悩む、声をこねくり回す、声を作るっていうのは、要は自分を作っちゃっていたんですよね。だから自分の素の声というか、そのまんまの声っていうのと対話するっていうのはむちゃくちゃ聞いたんですよ。うん。で、それで結局ですね、歌う気にもなんねえな、みたいな感じで、1年半、ロングトーンだけやってました。ロングトーンだけ。歌いもしない。あーって伸ばすだけみたいなやつを、もう、ずっとやってたんですよ。1年半。バカかなって感じじゃないですか。何やってんだお前って感じなんですけど、ロングトーンだけやってたんですよ。本当に。何やってんだみたいな。うん。で、まあ1年半ぐらい経ってから、久々に、久々に歌いたいなと思って、昔なんか激ムズとか思ってた曲とかを、久々に歌ってみたら、激簡単みたいな。超簡単。何これ。ぬるみたいな。こんな簡単な曲だったっけみたいな感じになってたんですよね。ビビるみたいな。でそれで、声が、もう一気に調律されてたのよ。声の、調律、完了みたいな感じだったんですよね。声がなんか、めちゃくちゃだったんですよ、結局。今、それまでは。頑張って歌ってはいたけれども、調律されてなかったんですよね。音そのものが。テクニックとかでどうにかしようとしてたんですけど、そもそも楽器自体がボロボロやんみたいな。てか、楽器の使い方というか、調弦狂ってますよみたいな感じだったんですよね。うん。ピアノで言えばね。うん。調律狂ってますよみたいな感じだったのが、調律できてたんですよね。で、声ってのは結局ね、声だけじゃないんですよ。心技体全部なんですよ。心、体、技。うん。っていうのは全部噛み合って声なんですよね。これのね、リズムとかがあるんですけれども、こういうのがね、もうバランだったんですよね。うん。だから、ロングトーンって落とし1個しかないんで、こいつをこう延々とやる、声と対話する、で、そのテクニックに逃げられないんですよ。うん。歌ってさ、メロディーあるし、なんか聞きやすいじゃないですか。うん。だから、歌いやすいし、聞きやすいし、みたいな感じだけど、ロングトーンって落とし1個しかないんで、一個しか出さないんで、もうなんか逃げようがないっていうか、全部入っ、もうなんか、もろバレなんですよね。もうだから、なんつうのかな、そのお師匠さんがさ、自分の声とかを、あーって出した時に、なんつうのかな、判断するのが歌聞いてからとかじゃないですよ。その、あーって聞いたらもう1秒でわかる。1秒もかかってないね。出した瞬間、もう言っちゃうと出す前からわかるみたいな。どういうことって思うけど。出す前からもうの空気から、あ、これ失敗みたいな感じ、それ違う、それ作ってるみたいな感じのバレてるんですよね。怖みたいな。うん。で、そういう感じだったんですよ。だから、もう出す前から声を、の響きがわかる。
こういうの無音って言ってるんですよね。音がないって書いて無音って書くんですけど、この無音を聞くっていう感覚だったんですけどね。とかいう感じじゃないですか。そういうのが全然聞いてなかったんですよ。もう声そのものしか聞いてないみたいな。で、その聞いてる声っていうのもちゃんと聞いてないんですよ。ちゃんと聞いてない。っていう感じだったんですよね。だからこれがね、調律されたんですよね。まあ、ビビる。まあ、ビビる。で、その後、まあ、ベルヌイ発声法っていうのを私やってるんですけど、まあ、要は、勝手に息流したら勝手に声出るってやつですね。息を流したら勝手に声が出る。何もしてないってやつ、っていうのが、まあ、あったんですけど、あって、上手い人がね、そう言ってたんですよね。息流せば勝手に声出るし、いや、別に何もしてねえよ、とか言ってて、やってるだろ、本当に。めっちゃやってんじゃん、その声。何もやってて、その、何もやってなくてその声出るわけねえじゃん、とかって思ってたんですけど、本当出るんですよ。何もしてなかったです、本当に。で、それが、そういうのに気づいたのがね、このベルヌイっていうのは、まあ、ベルヌイの定理って言って、航空宇宙分野みたいな感じのところで、出てくる、まあ、用語なんですけどね。まあ、二つの隙間があったところに、隙間に息を流すと空気の流れが流れると、その二つのものは引き合うっていう、こう、現象なんですけど。もうね、そんなん見て、はぁって感じなんだけど、声帯ってさ、二つの筋肉があって、その隙間に息流してるんですよね。で、そうすると、それが引き合って、引き合うっていうんですよ。あーって思いましたね、その時ね。あーまさかと思って、その後、それ見て、まさかって思って、まあ、もうそれ夜中の1時ぐらいだったんですけど、なんか声が出る直前の状態、フォームを作って、息だけ流したんですよ。あーって、声出た本当だマジで息流すだけで声出たと思って、むっちゃびっくりしたんですよね。うおマジだ本当だと思って。これびっくりしたな。まあ結局それがロングトーンやってなかったら分かってなかったんですけど、そういう感じだったんですよね。ああ、なるほどみたいな。これで一気に伸びたよね、やっぱりね。いやー、あれびっくりしたな。はい。っていうのがありましたね。あと、ロングトーンの話。そう、聞こえない音を聞くっていうので一個忘れてた、すっげえ重要なやつ、これどの辺だろう、腰痛、あ、このチューナー先生の後だな。このなんだっけ、倍音、倍音を聞く、これ倍音聞くじゃない、倍音耳だな、耳、倍音っていう、こうなんか聞こえない音とか高周波みたいなやつ、音ってね、あーって出した時にパーンって音だけが、1個だけ音が鳴ってるんじゃなくて、いっぱい音鳴ってるんですよ、実は。だから、そういうの倍音って言うんですけど、だから、その倍音の、含まれている、その種類と、あと、種類の、それぞれのその、含まれている量ですね。それがね、この音色として変わるんですよね。だから、同じ音程でもピアノの音なのかギターの音なのかバイオリンの音なのかって聞き分けられるじゃないですか。誰さんの声だなとか、誰さんの声だなとか分かるじゃないですか。それはだから倍音の違いなんですよね。音程同じでも含まれてる倍音の種類と量が違うので分かるんですよ。こういうのを全然知らなかったんですけど、耳が変わったら歌が変わるみたいなやつを見て、なんかの情報を見て、何これそれと思って、それで早速ですね、キクナにある某怪しい研究所にこうなんか突撃したんですよね。ほんで、バイオン耳の訓練をやってたんですよ。バイオン耳訓練。高周波を聞く、まあ、トレーニングですね。まあ、聴覚トレーニングですね。これで、まあ、体の柔軟性が変わったりとか、英語が聞き取れるようになったりとか、まあ、普通にするんですよ。もうその時はびっくりしましたよね。はぁーみたいな。そんなことあるみたいな。で、発声も良くなる。リズム感も良くなる。みたいな感じだったんだけど、で、そうなのかなと思いつつ、まあ、で、それやってみたんですよ。なんか、これがね、ヘッドフォンで、まあ、特別ヘッドフォンで、特殊音楽を、まあ、聞くと。で、これを、1ヶ月、ワンクールで、かける、結局何回やったんだっけな。かける3、4くらいやったかな。やったんですよね。毎日ですよ。毎日1時間ぐらい聞くんですよ、これ。ヘッドフォンで。これ結構苦行でしたね。なんだけど、
めちゃくちゃ変わりましたね、この時もね。うん、声の出方良くなるし、やっぱり単純に本当にリズム感とかも良くなって、音の粒とか立つようになったんですよね。でそれよりも何よりも音楽の聞こえ方が変わったんですよ。音楽の聞こえ方、もうこれめちゃくちゃびっくりした。本当に音楽が、今まで聴いてた音楽は平面だったと思いましたもんね。音楽が立体に聞こえるとか言って、うん、そんな感じの次元が変わったんですよ本当に。え、何これ、今まで同じ CD 同じスピーカーなのに全く別の音楽じゃねえかこれと思って超びっくりしましたよね。うん、で、まあ、そういう感じですね。高周波を聞くトレーニングをしたんですけど、これむちゃくちゃ効いた。本当にそんな嘘やろと思ったんだけど、うん、本当に全然違いました。で、あの音楽自体というか、その声自体も変わったし、耳自体が変わったので音楽の聞こえ方も変わった。これの体験がなかったら、あの多分ね、これ結構あの時系列で並べてあるんですけど、あのこれこっちの方にもね、やっぱり気づきづらかったと思いますよ。やっぱり音の今だから、私人の声聞くと、あのこういう性格でしょうとかってなんとなく分かるんですよね、うん、あとこういう練習必要でしょうとか瞬間で分かるんですけど、なんでかというと、あの耳いいか良くなったからですねやっぱりね、うん、でその時に大事なのは出てる音を聞くんじゃなくて、その聞こえない領域の音を聞くとか感じるっていうのがすっげえ大事だったんですけど、それの走りがこれだしたね、やっぱりね。これむっちゃ大事だったってのを今思い出しました。あ、でこの流れでもう一個思い出した絵ですね。絵、あの絵を描くですね。あの右脳で描く絵ってやつね。私ね、絵がね、画伯みたいな感じでクソ下手だったんですよ。もう超下手やなみたいな感じで、見ながら描いてこれみたいな感じで、まあめちゃくちゃ下手だったんですよね。うん、で、まあ、ある時あのなんか絵描きたいなと思って、で右脳で描くっていうなんかそのものズバリの中のあの本があるんですけれども、でワークショップやってるっていうから、あ何これ面白そうと思って通ったんですよ。5日間ワークショップがあって、あの通ったんですよ。で初日がなんかの手を描くみたいなやつで、で2日目が何だったかな、足だったかな、で3日目足を描くだったかな、で3日目がなんかこう空間というか、生物画というか、まあ、廊下を描いたんですけど、その時階段から見る廊下みたいなやつ描いたんですけど、で4日目に人の顔を描いて、最後に5日目最終日に自画像みたいな感じだったんですけど、この時にね、別にね、あの何も教えてくれないですよ。あの鉛筆の持ち方とか、あのそうこうなんかこう描き方とか、そういうコツはねちょこっとあるんだけど、そんな大して教えてくれないですよ。何を教えてくれるかっていうと、目の使い方なんですよね。目の使い方だけを教えてくれるんですよ。こうやって見るんだよ、そのまんま見るんだよ、そのまんま見るみたいな、見るってやつだから、いかに全くそのまんま見てないか。だからよく絵が上手い人がね、そのまんま見たまんま描けばいいじゃんって言ってて、見たまんま描けねえよとか思ってたんですけどできるようになってみたら、あ、本当だ、そのまんま描いてるって思いましたねなるほどみたいな感じで、そのまんま見てなかったんですよね。見た瞬間にあの記号化しちゃうんですよ。顔は丸描いて、ちょんちょんで目で、あの、鼻もちょんで、口をビーってこう中の、描くと口、顔に見えるみたいなね、感じのやつで、顔文字みたいなやつですね。ああいうの見えるじゃないですか、顔になんとなく。ああいうのを記号化って言うんですけど、記号化めっちゃしてたんですよね。おだから目の使い方だけクソやられたんですよね。うん。だから、手のひらのシワを見て、1ミリ1秒で動かすみたいなね。うん、動かして描くみたいな、目で1ミリ1秒、追いながら描くみたいな。そうするとね、ピョンピョンって飛びたくなるんですよね。一気にザザッと見たくなるんですけど、1ミリ1秒しか描いちゃいけませんみたいな感じでやるんですよね。みたいな感じでやったんですが、そういう感じで、あとなんか絵を反対にして描くとかね、うん、裏返して描くとか、そういうのやって、
こんなん聞くのみたいな感じでやるんですけど、めっちゃ聞くみたいな、本当だ綺麗に書けるみたいなね、そのまんま書くより全然うまく書ける、何これキモみたいな感じで思いましたね。うん、そういう感じでそのまんま見るっていうのをやったんですよね。だからこれもね繋がってるね、今のそのまんま聞く、自分の声とか音とかをそのまんま聞く。でもこの時はね繋がんなかったんだよな、後で繋がったんですよね。これそのまんま、書く、うん、そのまんま見るっていうのがそのまんま、歌にも使えるじゃんっていうか発声にも全くじゃんっていう、これはロングトーンですよ。要はロングトーンはそのまんま聞くなんです。そのまんま聞く、ただ声を出す、そのまんま出す、そのまんま聞くってやつなんですよ、このロングトーンが。全く同じじゃんと思って、うん、でまあその時はね繋がってなかったですけど、役に立ったなと。で、あの正直ねめちゃくちゃ上手くなる、これね。まあこれ今もやってんのかな、これ RBR ってとこだったんですけど、5日間は RBR っていうところだったんですけど、今閉めちゃったのかな、なんか麻布かなんかにあったとこだったんですけども、ほんとね面白いなって感じ。まあ右脳で書くワークショップみたいなやつは未だにやっているみたいなので、もうほんとね面白かった。まあ今はなんか絵を描きたいっていう欲があんまないんですけど、ないからないですけども、あの一つすごい進化した時だったなって。これもなんか5日間ですね。その後1、2ヶ月ぐらいはずっと絵ばっか描いてましたね。うん、これもうそうですね、うん、っていうのをやってましたね。これ会社員の時で、会社行って昼休みの時も描いてたもんな。ハマってたんですよね、ずっとそればっかりしてた。だからほんとねそのまんま見ると面白いなみたいな感じだったですね。うん、って感じですね。ほんで最後、最後つかもう一個、1年契約、1年契約っていうのはこれ初めてお金をいただいて、レッスン始めたことだったね、うん、ですよ、あの歌のね、うん、でその人がやったんですけど、もうその時別にお客さん他にいなかったので、たった一人と1年契約してでレッスンしたんですよ、毎週。でその時はスカイプだったかな、で1ヶ月に1回ぐらいリアルで会いましょうみたいな感じでやったんですけど、うん、でたった一人、たった一人と毎週やってた、毎週。で自分の声気持ち悪い、すみません本当こんなもんお聞かせしてみたいな感じの人だったんですけど、すごいこう熱心だったんですよね。どうにかしたいみたいな気持ちはものすごくあって、あのでじゃあ頑張らそうみたいな感じでやりましょうみたいな感じで、それでこうまあ 1年間契約するって結構なもんじゃないですか、うん、それをやったんですよね。でその時にあの私もだからいろんなお客さんを薄く取るとかじゃなくて、もう一人とも徹底的にやったんですよね。もうその人のことしか考えてないですよ、あの発声で。めちゃくちゃ勉強してるからさ、しかもその人もうありとあらゆるボイトレの動画とか見まくってたらしくて、もう知識どっから来てんのそれみたいな感じで、なんなら俺自分と同じぐらいあるよみたいな感じのレベルだったんですよね。何それみたいな。そしたらこっちも勉強しなきゃいけないじゃないですか、やばーみたいな感じでずっとやってましたね。そしたらまあすごい変わったんですよね。もう自分の声好きって初めて思えたみたいな感じのやつが数ヶ月ぐらいしたら出てきて、で最終的にはですね、あの声の悩みは、まあ、声はまあ いくらでもねこう突き詰めていけるんですけれども、うん、それだけじゃなくて本当なんていうのかな、面白なんていうのかな、うん、声って生き方だよなってことで、まあ、いろんな人生の話とかもするようになってったんですよね、この1年の中で。で結局その人絵がクソうまっていうか、まあ、うまいっていう次元じゃないよね、おかしいでしょそれみたいな感じのやつで、なぜかやめてたんですよね、うん、絵好きなのに、息を吐くように絵が好きみたいな感じだったのに、うん、なんでやめたみたいな感じで、で絵を描くように声を出すみたいなことをやるとむっちゃうまくなるんですよ。それじゃいいじゃんみたいな感じ。だからこう絵を描く感覚と歌う感覚って同じでいいんだなって本当に確信しましたもんね、ここでね、うん、だからあの達人クラスになってくると別にどの分野もできる、つなげられるっていうのはそこなんだなっていうのは、この人と学ばさせてもらいましたね。で結果ですね
結果あのなんか漫画家になってました、ね、漫画家になってた。まあ漫画その商業出版とかではないんですけどね、同人誌とかなんかそういう感じですけれども、それとか他の分野の人となんかコラボして昔の仲間ともう一度なんか、一緒に書こうみたいな感じになってったりとかしたみたいな感じだからね、全然生き生き度合いが変わっちゃってマジで人生変わったんですねみたいな感じだったんですよね。マジでビビるわって感じで、そういうのが起きたのはが最初のお客さんだったっていうのは本当良かったなと思いましたね。だこの時にいろんなお客さんがバサーっと来てでもっていっぱいやってたらこうはならなかったですね、うん、本当に人生とつながって、人間人が変わっていくっていうのは歌を通じてね、声を通じて人生変わっていくっていうのは本当すごいことだなっていうのは、まあなんだろうな、まあ本当に体験させていただきましたって感じ、声で人生変わるって感じですねっていう感じですね。であと歌ですね。これが2010何年だこれ7とか8とかなんかそのぐらい、8かな8か9かなそのぐらいかなから始めたったんですけど、あの共鳴プロジェクトっていうこうなんかこれ4ヶ月かな4ヶ月の講座だったんですけど、これはね感情特化のあのプロジェクト私が企画したやつですね。でまあ何人かこうそこに参加して毎月合宿するみたいな感じだった。毎月合宿であのバカでかいクソバカでかいホール借りてこの時やりましたよね、うん、プロのピアニスト呼んでで、自分のねこうなんか人生に関わってるだろうってい こう本気の3曲みたいなやつを歌って、行こうとみたいな感じで、そのために合宿して本気でやるぞみたいな感じでやってたんですよね。で合宿はまあ1泊2日の合宿だったんですけど、でその間も、グループ作って、ずっとこう中に投稿してもらったりとかして、でそれにコメントしてみたいな感じのことを延々と繰り返すみたいなことをやってたんですけど、これが一番最初だったかな共鳴プロジェクトね。これでねめちゃくちゃ伸びた人いたんですよね本当に。まあプロでもうまあなんかセミプロというのかな、まあみたいな感じでもうなんかライブやってますよみたいな感じの人も参加してくれてたんですけど、まあ変わる、まあ変わる、全然別もんやなみたいな感じに変わったし、もうど素人ですよみたいな人とかもいたんですけど、まあすごい、もう泣かせるなおいみたいな感じのレベルで全然超いい歌を歌ってたんですよね。これ感情解放とかの講座だったんで、まあ年始は怪しいことばっかりしましたね。結界を張るとか、なんかのなんすかね、この妄想をこう声に乗せるとか、五感をこうそのまま、乗っけるとか、人生を声に乗せるとか意味不明ですけどね、そういうことをなんかずーっとやってましたね。まあ全然変わりました本当に。まあ結果的に上手くもなるし、なんつうかな、生き方が変わるとか、その本当の自分の気持ちが湧いてくるとかっていうのが、まあ本当に体験させてもらったのはこれ、まあ、最初だったかな。これも本当なんていうのかな。あーテクニックじゃねえんだなっていうの、まあテクニックは自分が解放されたらテクニックって花開くんだな、テクニックだけやってた時はずっと迷ってたけどそうじゃないんだな、で自分解放するっていうことがこんなにもあのその人を輝かせるんだなってことを気づかせてもらえたのはこれがきっかけだったかな。本当にいい機会でしたよね。まああの3000人のホール本当によかったあれ、って感じです。はい。で、もう一個がこれ、ハイトーンプロジェクトってやつだったんですけど、これ6ヶ月のね、これの技術版って感じですね。まあ、これ本気特化ですね。だから、半年もやるんですよ。半年も、やるんですよ。で、毎月合宿やるんですよ。で、この時、九州から2人来てて、なんで九州みたいな感じだし、おいで、まあ、なんか、栃木とか、大阪とかからなんか来てたんですよね。もう来てくれてたんですけど、どんなやって感じじゃないですか、遠いみたいな。おいで毎月ですよ、飛行機で行くんだよ、すごくねみたいな感じ。おいで何も観光も何もしない、もう練習場で練習するだけみたいな感じで、でまあ練習するわけですよ。おいででまあね、これまあ技術上手くなろうっていうやつだったんで、ハイトーンっていうのは高い声出すってことじゃなくて、ハイトーンをハイする、ハイするよってやつなんですけど、トーンってのはこのなんとかな、こう輝きとか
生き方とか、なんかの上質なとか、なんかそういう意味だったりとかあるんで、これをあの進化させようっていうのがハイトーンプロジェクトなんですね。まあハイトーンも出るようになるんだけど、もちろん、うん、なんか音域上に3つ広がって下に5つ広がったみたいな人いたんで、どんなやみたいな感じの人いたんでまあ広がっちゃうんですけど、うん、だけどまあそういう感じですね。これでね、半年もさ、ここにさ、ずっと向き合うわけ、自分の声と人生と。ほんでもう曲をさ、どんどんどんもう深めて深めて、で神回みたいなやつがもう何回もあるというか、毎回神回だったんだが、うん、それでもうめちゃくちゃ進化してくるんですよね。この時に本当良かったのはね、仲間ですね。仲間の重要性ですね。これほんとね、一人が進化して、まあこの時もすごかったんですけど、まあこれはやっぱりちょっと短かったんですよね。うん。だからハイトンプロジェクトの場合は、この仲間がいて、で、自分は、が伸びて、仲間に影響を受ける、与えるっていうのもあったし、誰かが突然ガーッと伸びて、とか何かが解放されて、それをこう受けた人たちが、また一気に進化するとかっていうのをマッシュアップしまくってたんですよ。すごーみたいな。おいで、もうだから第3回目とかすごかったですよね。本当に第3回の合宿とか。何それみたいな。一人が解放し始めたら、後半に向けてどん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 人がこうなんか、人が変わったようになってって、どう何が起こったみたいな感じの、成果が出た、成果っていうのかな、うん。人生だなって感じでした。まあ、技術も上がるんだけど、うん。っていう感じだったのが体験させてもらった。最終回とかひどかったですね。もうなんか、泣きまくってたぞ、みたいな感じになってて、ほんと最強って感じだったんですね。もうほんと楽しかった。うん、辛かったけど。辛かった。まあ参加した人も辛かったと思います。けど結構、ほんとね、人生と向き合うのきついけど。で、やっぱり、なんだろうかな。50何年生きてきて、初めて人生って楽しい。って思いましたとかいう人もいましたからね。それってすごくねーみたいな感じなんですよね。うん。そういうのがね、いっぱいあってね。あとなんかもう本当にオセロをひっくり返したように人生が変わったみたいな感じのことを言ってくれてた人もいますし、まあ今でもね、こうその人と交流が、まあ、深くさせてもらってるんですけど、まあ上手くなった。まあ上手くなった。上手くなったっていうか、なんか次元が違うよね。うん。まあ、みたいなことがもう ガツーと起きて、もうほんと楽しかった、あれ。はい。でもこれはね、あの本気ってすごいっていうのを、本当に体験させてもらいました。はい。ということで、まあ、ちょっと長々と来ましたけれども、まあ、結局何が言いたいかっていうと、一点突破すげえ、本番やべえっていう話なんですよ。一点突破なんですよ、結局全部と共通してるのは。うん。もう全部一点突破なんですよ。もう一点突破一人で一年。ロングと1年半みたいな、うん、で12日間もうそれしかしないみたいな、うん、で職7、8年ほぼ再職みたいな、うん、であともうこうなんか、なんか毎週通うみたいなね、3ヶ月ぐらい、うん、でもう5日間もうそればっか、まあ、でその後もまあ2ヶ月ぐらい3ヶ月ぐらいずーっと絵ばっかやってたみたいな、うん、あとバイオントレーニングも3ヶ月間毎日やってたみたいな感じ。チューナー先生もなんか12日間2時間毎日やってたみたいな。入院して暇すぎてそればっかりやってたみたいな感じなんですよ。それをやってたんですよ。だから一点突破なんですよね。それで、なんか一気に変わる。うん。人生ってこんなに短い時間っていうか、そんなにね、数日とか1ヶ月ぐらいって人生、長い人生から見たらそんなに長くないじゃないですか。こんなんでこんな変わるんだみたいな感じなんですよね。で、あと本番。ここら辺で特に思いましたけれども、本番に向けてどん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 やっていく、一気に進化する。ギリギリのところで人間追い込まれたところで、なんかそこで踏ん張った時のパワーみたいなやつ。もうほんとすごい。もうこの輝きがやばいみたいな感じ。これがね、出たんですよね。これ本番やばい。ほんとに。っていうのがありましたね。というわけで、この一点突破と本番やべえっつうのが、あの、まとめになります。これが、あの、一気に進化するん。した時に結局こればっかなんですよ。うん。なんつうのかな。だらだらと続けるとか長く続けるっていうのは もちろん大事ではあるし、まあなんつうのかな。まあ本当に、血肉にしていくっていうのには時間もすごく大事だし、
長くやるってことがものすごい大事になってくることはいっぱいあるんですが、なんだろう、一時期もう本気でそれ以外のことをもうバッサリカットしてでやっていく、突き詰めていくっていうのはもうクソ大事だと私は思っています。だからなんつうかな、一日集中とかそういう、一日でもねガラッと変わりますからね、うん、でその変わった感覚がその後の人生に大きく影響を及ぼすわけですね、うん、だからなんていうのかな、本当短期間に一気にエネルギーを投下するっていうのは非常に素晴らしいことが、面白いことが起こりますので、ぜひですね、こうなんかそういうのをなんかやってみませんかっていう、まあ、ご提案ですね。はい、ということで、もう本当これやってよかったなっていうことを、まあ、ざーっと書いてみましたけれども、そんな感じで、まあ、なんか進化して面白いことをする人生楽しむみたいなことをやる、考えるきっかけになったらなと思います。というわけで今回は以上になります。ありがとうございました。